3つ目なんですけども、はい、先ほどの記者会見の時に、心筋梗塞を以前患われて、その病気はもう大丈夫だとおっしゃっていただいたんですけれども、はいはい、今回の映画を演じる際に何か影響などはあったりしましたか？何もなかったです。一度ね、やっぱり初日を迎えて千秋楽を迎えられなかった己ナポレオンという舞台があったので、もう二度とああいう思いはしたくない、あれだけの皆様にご迷惑をおかけしてね、で心配をおかけして、で自分自身もそういう思いを二度したくないと思っていたので、でも長時間の舞台ですし長い期間だったので、本当にちょっとはやっぱり大丈夫かなっていう不安もあったんですが、お稽古していくにつれて、あ、大丈夫だなって自分でも自信を持てたし、で公演中何のあれももちろんなかったので、何の心配もなかったし体調の変化もなかったので、そのままなんて言うんだろうな、あ、大丈夫かな、なんか過信することはいけないけれども、なんて言うんだろうな、過信することは良くないけれども、かといって恐る恐るいろんなお仕事をこなすのもすごく嫌なので、でこの舞台を無事に千秋楽を迎えることができて、今の私にとってはものすごくなんて言うんだろうな、自信になってます。记者问到说，因为他自己心筋梗塞嘛，所以有没有在这个练习的过程当中有担心到自己的身体状况？那他是说，当然就是之前因为心筋梗塞的关系，所以非常遗憾的在那个时候有演出一部舞台剧，但是最后的他们叫做《千秋乐》，就是最后一出的最后一场那个舞台剧，他没有办法演出，因为身体的关系，他觉得非常的遗憾，也很难过。所以在接到这个工作的时候，他希望不要再有一样的事情发生。那在就是重复练习的过程，一次又一次的突然感受到，哎，我的身体 OK， 我可以的，我可以做到。那当然不能过度自信的去相信这样的一个事情，但是又觉得说，如果你一直恐惧，带着恐惧去做事情，是不会把它做好的。那当然就是，一方面小心自己的身体状况，一方面相信自己是可以做到的。所以当他完成了最后，一次的这个舞台剧，这一次的演戏的时候，他就觉得，哎，终于恢复了对自己的一个自信，然后也很开心自己真的非常平安的完成，然后带来给他很大的自信。